こんにちは。今からとたりというお祭りについて発表します。よろしくお願いします。よろしくお願いします。皆さんに紹介したいのは、とたりというお祭りで、とたりというのは9月に祝うボート競技です。ボート競技です。このお祭りは僕の大切なイベントです。試合にチームはたくさんあって、1チームに6年から11年まで入っています。11年まで入っています。人々は歌を歌ったり踊ったりします。မြန်မာでいろいろな街に行われていますが、LA という街にはもっと有名です。ちょっとメイさん、もうちょっとこっち見えない。お祭りの時、大きいボートを使います。ボートは綺麗で飾りがあります。その試合に男の人だけ入ることができます。試合が始まる前に、チームの人たちが毎日池の中で練習しています。自分のチームが勝つように池の周りに応援している人がたくさんあって騒いでいます。試合に勝ちる男の人たちは好きな女の人たちのうち前に歌を歌ったり、告白します。このお祭りはインレにもっと有名です。インレは池の中で家を建てました。インレトタリのお祭りはミャンマーの有名なお祭りな奈良で見てください。はい。ペンギンにはペンギンには試合は手を使わないで足を使って試合を行われます。他の町は手を使ってへー足を使って